からも非常に激しい雨が降る恐れがあります。日中の雨の予想です。日中も広い範囲で雨が続きます。こういった発達した雨雲、あまり表現されていませんが、今日はこの雨が予想されるところでは非常に激しい雨、関東などでも非常に激しい雨が降って道路が冠水する、そういった雨の恐れがあります。夜遅くにかけては雨が続くところが多くなりますので、引き続き日中も大雨に十分警戒をしてください。警戒が必要な時間帯です。明け方、そして朝までは山形、新潟、大雨による厳重な警戒が必要ですが、日中の表示ありませんが、警戒を続けてください。していたペロシ議長は蔡英文総統らと会談しましたが、中国はこうした動きに猛反発。国営新華社通信によりますと、今日午後から7日にかけ台湾を取り囲む複数のエリアで実弾射撃を伴う重要軍事演習を行うということです。アメリカ軍や台湾軍も警戒を強化していますが、日本政府関係者によりますと、台湾付近に展開していたアメリカの空母ロナルド・レーガンは台湾海域から東へ移動し始めたということで、不測の事態が起きるのを避けるためとみられます。ペロシ下院議長を乗せた飛行機が韓国のオサン基地に着陸します。そのペロシ議長ら一行は昨日夜、次の訪問先の韓国に到着。今日昼ごろ、国会議長と会談し、インド太平洋地域の安全保障や経済協力について意見を交わす見通しで、中国や台湾情勢について